はい、久しぶりに、愉快な長男の登場です。今日はもうこっちに引っ越してきて3ヶ月経つんですけれども、全然知らずに家の歩いて5分ほどのところに植物屋さんがあって、まあ今日実は私車を探しにいろいろと歩き回ってたんですけれども、まあその中で多肉植物がこんなに盛りだくさんに置いてあるところを見つけたので立ち寄って、今一応ですね動画を撮っていいかっていうのを確認取ってですね、もちろんいいよってことを許可もらえたので、ちょっと堂々と写真と動画をですね回させてもらってます。ですね、すごく多肉植物みんな元気そうに、これグリーンネックレスかな、ポットに、値段が書いてあって、まあ、$18だいたい今、まあ、$1100ぐらい、オーストラリアドルが$1100、95円ぐらいなんですけど、なのでまあ18ドルで1800円、ちょっとお高めですかね。グリーンネックレス、これは何だろう、あ、セダムブリトー、これが16ドルで出てるみたいです。あ、この辺のエケベリア14ドル、これはエケベリアじゃなくて、サンスベリアか、サンスベリアじゃない、なんだっけ、忘れちゃった、これも大好きなやつだけど、その辺が14ドル、1400円ぐらいで置いてあるような感じです。おお、これはフリフリ系のお高いやつじゃなかったかな、名前はちょっと分かんないんですけど、69ドル。今オーストラリアは8月なんですけれども、ちょうど、まあ、一番寒い時期を少し通り越したぐらいで、まあ綺麗に紅葉がしてるけど、どうなんですかね、もっともっと赤くなっててもいいような気はするんですけれども、というような感じになってます。ここには寄せ植えがありますね。名前はないんですけども69ドルで、かなり大きいサイズ、両手じゃないと持ち上げられないぐらいのポットに寄せ植えが集まってます。やっぱり日差しが強いからか、徒長もせずにすごくみんな元気に、そしてサイズが大きいですね。なんとか手のひらサイズというか、日本にある多肉植物、本当に可愛い小ぶりなやつだったりがよく売ってあるようなイメージですけど、本当これなんて手に収まらないサイズの植物がたくさんいっぱい置いてありますね。すごくみんな元気に、そしてここはなんかポットをすごくたくさん並べて置いてあるので、まあなんかガレージみたいになってるんですけど、とても賑やかな植物園ですかね。っていうところで、久しぶりのオーストラリアの植物紹介の動画をお届けします。またね、リンダーズプレイスさんでした。長男くん、ありがとうございました。いかがだったでしょうか、オーストラリアの多肉ちゃんたち。例によって私はよく見えないので、よろしければいろいろ教えてもらえると嬉しいです。いつもありがとうございます。で、オーストラリアのゴールドコーストっていうところにいるんですけど、オーストラリアは今9月の初めなんですけど、日本と、季節が逆なんですね。だから今冬が終わってこれから春を迎えるところらしいです。はい。で、オーストラリアのゴールドコーストの冬は最低気温が、まあ、暖かいで、最低気温がマイナスになることはないで、一番寒くて7度8度ぐらいだったらしいですね。で、それでもその時期は2週間ぐらいかな、で割ともう全体的に暖かかったらしいです。だからね、紅葉がどんな感じなのかなっていうのがね、私ちょっとよく見えないので、どうなんでしょうね。はい。で、日本はこれから夏が終わって秋を迎え、これからね紅葉シーズン、もうわっしょいの季節ですね。楽しみです。で、うちの多肉ちゃんたちを持ってきてるんですけど、あといろいろちょっとオーストラリアの報告、私が聞いた感じで、あとですね、まあ、ちょっと全体的に、お高いかな。で、まあ、オーストラリアは今日本と物価がまあ倍ぐらいする感じかな。だからまず行って、ビール、生ビールを頼んだら1杯1000円したらしく、それに衝撃を受けて、なんかやっていけるかなって、
なんか心配してましたね。でもう3ヶ月経って、楽しく少しずつね少しずつ楽しくなってきてるようで安心してるところです。はい。と次にこの動画の中でも言ってるんですけど、車をね探しに行って、今車をねちょっと買ったらしいんですけど、その時に、日本車が半分ぐらい走ってるらしいですね。とても嬉しいことに、そして、20年ものの車とか20万キロぐらい走ってる車が、主流、主に売られてるらしいです。なんか物をね大事に使ってるってことなのかな、うん、はい。なので息子も20年ぐらいの車をねちょっと買ったらしいです。はい。次に、思ったのが、あの今ねだから春だからね、鳥、あの動物好きの私として感心したことは、なんかね早速あのバードアタックっていうのがあるらしく、あのですね、鳥がこれから春で卵を産んで赤ちゃんを育てる時期なんですね。だからね、人間、なんかオーストラリアではなんか鳥が人間にこう攻撃してくるらしいですね。バードアタックって言って、息子も早速洗礼をあの受けたらしく、あの自転車漕いでたら頭に衝撃が走って、何と思ったら鳥がこう、なんだろう、つつかれてはないのかもしれないんですけど、まあ、アタックして来たらしいですね。でそれで学校とかでもね、だから注意するようにっていう風に教育、されるらしいんですけど、それでね、まあ、ちょっといろいろね悲しい事故とかも起きてるらしいので、気をつけるように、ということを言われたらしいんですけど、で息子も感心してたんですけど、日本だったらもうそんな鳥は、そんな事件が起きたらもう割と大事に事件になって、なんていうんですかね、ちょっとね赤ちゃんが亡くなったりとかする、悲しい事件とかもあったらしく、日本だったらもう大事件になって、もうそんな鳥を排除する方向に向かうと思うんですね。もう巣を作らせないようにするとか、でもなんかオーストラリアはなんかこういうね習性だから、赤ちゃんを守るためにこう攻撃してくるから、別にね巣を狙ってるわけでもないんですけどね、多分巣の近くを通っただけで攻撃してくるらしいんですけど、こういうね習性だからみんな気をつけようねっていう文化らしく、それがねなんかいいなと思いました。もちろんね、日本には日本の良さもある、だからこう離れてみて、あ、日本っていいなっていうこととかも話すし、日本には日本の良さがあるし、オーストラリアにはオーストラリアの良さがある、そういうことをねちょっとずつね勉強というかね学んでいってるみたいで、とても嬉しく思っています。はい。そして今日は私からその長男くんにご報告なんですけど、あ、そうだ、まずね、うちの多肉ちゃんたち持ってきたのは、その最近私がお気に入りのフリレイ犬、どっちかが高砂のウキナで、どっちかがシャビアナなんですけど、これなんかね、最近ちょっとお気に入りなんですよ。このこれも多分大きい、多分っていうかね大きいサイズで、今年最近買ったこれがシムランスですね。オーストラリアはだから、まあ、外国一般そうなのかもしれないけど、日本ってこういうこれぐらいのサイズ、これ2号ポットかな、これぐらいのサイズが主流、こんな感じで売られてることがこの辺かな多いけど、映ってるかな、こう多分私が思うにこれぐらいのサイズのがさらに売られてるってことなのかなと思いました。はい。で長男くんに私からご報告なんですけど、これ長男くんがね、あの大事に育ててたオブツーサ、ハオルちゃんのオブツーサ、今こんな感じでということで、これね、長男くんすごい大事に育ててたからね、これちょっとちっちゃくなって、ちょっとねごめんなさいという報告なんですけど、まあ、元気にはしてるんですけど、あまり良くない。長男くんの方がねすごい上手に育ててましたね。すごいこうなんておまんじゅうみたいに丸くなって、前にもね一回コチョーランの動画の中で紹介してるんですけど、あの時よりねちょっと悪い感じ、すっごい綺麗にね長男くん育ててたんですよね。丸くもうおまんじゅうみたいにね、で葉っぱがこうなんかちょっとね細長くなってきてるし、ちゃんとねレースのカーテン越しのとこに置いてたんですけど、
なんだろうね、長男くんは本当にきっちり1週間に1回お水をあげるとか、もうこまめにちゃんと毎日見てすごく大事に育てた、うん、なのでね、やっぱかけた愛情の分だけ多肉ちゃんたちも可愛く育ってくれるんだろうなと思いました、うん、ごめんね、ちょっとこれからまた頑張るから、これから秋だからね、これからまた成長して立派に元通り可愛くなるようにしたいと思います。はい、で元々ね、まあ、買ったのは私が買ったんですけどね、だからこれ、株分けして一番大きいのね長男くんにあげたんですよ。でうちにいるハウルオブツーサこんな感じ、うん、だからこれずっと私のそのスパルタ方式で あんまりお水をもらえずに育ってる子、同じ元株はね同じなんですけどね、こんな感じになってます。この子はずっとうちで3年間ぐらい、うん、いる子ですね。この子はちょっと長男くんのすごく愛情をたっぷり注がれて大事に育てられてたのに、うちに来てちょっとねほったらかされてこんな感じになってるってこと でもまあスパルタならスパルタなりに、この子も、うん、モリモリでなんていうかな、ちゃんとそろそろ植え替えてあげようかな、うん、3つにね分けたんですよ。こっちにもあります。もうこの子がちょっといい感じかな、うん、植え替えてもいいかも、大きくなるかなと思います。はい、ちょっと置いて、はい、ということで長男くんにハウルチアの、安否確認してみました。はい、では今日の動画は以上になります。最後まで見てくださってありがとうございます。またオーストラリア特派員報告これからも楽しみにしていてください。皆さんの今日が愉快な一日でありますように。バイバイ。